今回は白チャートの具体的な使い方、これについて話していきたいと思います。で、これなんですけど、全部やる必要があるのかっていうのが結構質問で多くてですね、それは、大事なのは例題ですね。例題。で、この下にあるトレーニングとかエクササイズっていうのは特にやる必要はありません。そして、この例題以外の説明、いろいろありますよね。関数の定義とかいろいろあると思うんですけど、これは読んだ方がいいです。で、こちらの、この入門問題成功と使ってたら入門問題成功の、復習になりますので、ぜひ見ていただければと思います。で、大事なのは、これ各分野ごとに仕上げていくっていうのが大事ですね。2次関数だったら2次関数のところだけ一通りざっとやって、その分野をできたらまた次の分野に進んでいく。で、次の分野に進んだ時に前の分野も復習していく。これをやっていただければ、かなりいい感じに進められるかなと思います。はい。ということでね、白チャートについてさらにね、詳しく解説聞きたい方はこちらの下のところから、本編見てください。